はようございます。カモンマテリアル。マテリアルの坂上五郎です。マテリアルのあゆみです。サムギの日浦です。よろしくお願いします。はい、この番組は様々な才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。はい。はい、ということで、はい、もう1月入りまして、はい、2回目でございます。はい。そんな1月14日はどんな日なんでしょうか。はい、はい、この日なんですね。はい、はい、14日タロとジロの日です。おお、はいはいはい、南極物語ですね。タロとジロの生存が確認された日となってまして、はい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 、1959年昭和34年の1月14日南極探査船、ソーヤから、はい、飛び立ったヘリコプターが南極の昭和基地に着いた時、南極探測隊に同行し、同年に置き去りにされた15体のカラフト犬のうち、タロとジロの2頭が生き残っているのが発見された日となっております。これが ねもうね、だからその、うん、まあ、人間様の都合で連れてったのに、うん、人間様の都合で置き去りにしなきゃいけなかったっていう ね、うん、大変な事態があったんですけど、ね、まあ、この出来事は映画南極物語にもなり、はい、すごくね、残って後世に残そうという、いうので記念日が制定されております。そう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 、これだってね、あの南極物語ってほら、あの、うん、僕らが小学生ぐらいね、うん、あなたまだ全然生まれてない時に、うん、あの小学校とかでもなんか映画やってたよ。小学校で見ました。見たよね。小学校で見ました。小学校の体育館ね、ね、体育館でやったりとかしてた。うん、いや、うん、でも日本中がなんか泣いたというか感動したというか、うん、あれは感動しましたね。ね、だからあのこの年の、うん、確かアカデミーも取ってるし、あの、うん、ね、あの興行収益もすごかったのよ。うん、もうあの南極物語一色やったぐらい。1983年に、うん、はいはい、制作された。はいはい、はい、タロとジロの南極物語ですね。ちょうどだから僕が、うん、中1ぐらいかな、だから中学校とかでね、うん、体育館で見た覚えがありますね。はい、ギリ生まれました。ね、ギリ生まれてたか。各地の小学校でやってたわけでしょ。そうそう、すごい収入でしょうね。それを考えるとね、考えるとすごいすごいな、いいな。いやいやいや、そんな作品作りたいな。引っ張りだこです。はいはいはい、まあ、そんな感じでね、いろんなところにも、はい、持ってきたいなと思うんですけど、はい、でこれの愛と希望と勇気の日っていうので、はい、タロとジロの、うん、はい、それが思いが込められている日となっております。それがこの1月14日、はい、なっております。そしてもう一つ、はい、尖閣諸島開拓の日となっております、うんうん、これはもう日本人忘れちゃいけない、ね、はい、沖縄県石垣市が2010年の12月に制定いたしました、うんうん、1895年明治28年の1月14日日本政府が尖閣諸島を日本領に編入する閣議決定を行った日となってます。はい、尖閣諸島の日や尖閣の日というように呼ばれております。はいはい、尖閣諸島の名称は日本政府からこの島を無償太陽、うん、無償太陽された、実業家古賀辰四郎の依頼により、1900年、明治33年の5月に当地を調査し、高知県出身の教師黒岩久氏が命名したもので、島のね、尖っている形状と、イギリス海軍の水路市にある、ザ・ピナクル・アイランドのピナクル・アイランドの依頼に基づいて命名されたそうです。尖ったって言うんですね。ペラコル。ペラコル。はい。っていう人になってます。はい。はい。まあまあまあ、あのね、台湾問題とか、いろいろありますけれども、まあ、この1月14日がね、日本尖閣、日本の領土になったんだよっていう日だっていうことは、もうやっぱり日本人としては忘れちゃいけないかなと思うんですけどね。はい、終わり。はい、終わりでした。はい、ありがとうございました。はい、ということで、はい、このプレゼンありかなったんですけども、はい。なんと、令和5年始まりまして、はい、1回目のスタジオゲストです。やった嬉しい。いや嬉しいよね、だから、はい、いつもね、だからどうしても俺がね、あのどっかにあの
インタビュー行きました。それもそれでいいんですけど、うん、でまあ有名な監督さんとかね、はい、俳優さんとかのインタビューをみんなでここで見てるという形なんですけども、はい、やっぱりね、あの来ていただけると嬉しいよね、嬉しいよね、はい、はい、ということで早速お呼びしたいと思います。はい、はい、それでは挑戦者のお二人どうぞよろしくお願いします。はい、ということで、お二人来ていただきました。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。ではちょっと早速ですね、あのお二人に自己紹介をしていただきたいと思うんですけど、名前はですね、矢倉大吾と申します。はい、今年でですね、芸人の芸生活ですか、62年目でございまして、62年の間にいろんなこともございました。はいはい、まあ大雑把に言いますと、はい、吉本さんの方に、はい、もう寄せていただいて漫才もさせていただいたこともありますけれども、まあメインといたしましては、カーチョンド、地元の郷土民謡カーチョンドをメインでさせていただいております、矢倉大吾でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、それから弟子の矢倉、はい、はい、すみません、はじめまして、弟子の矢倉翔子と申します。はい、私は師匠について、約20年ほどになります。はい、カーチョンドと演舞和太鼓というのを承認させていただいている次第でございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いやでもね、翔子さんでも 20年されてる。そうですね、すごいですね。太鼓もやった。そうですね、河内音頭の太鼓と、はい、あと演舞和太鼓というのを、はいはい、師匠が開発された和太鼓なんですけど、はい、なるほど、それをちょっと、はい、演舞させてもらって、はい、なるほど。まあ、あの演舞和太鼓のまま、簡単に説明させていただきますと、はい、和太鼓は叩くだけですわね、はいはいはい、叩くだけではやっぱり物足りんやないかと、うん、なんか足らんやないかと、うん、芸能者など言われまして、はい、であれやこれやと皆さんに相談させていただいて教えていただいて、はい、和太鼓の力強さと舞踊の柔らかさを混ぜてですね、はい、和太鼓でその、はい、形を入れながら叩くという打法ですね。これはもうね、日本で、僕とこだけでございます。やってる、はい、要はその踊りというか、うね、ね、あの踊りながら叩いて、またちょっと見させていただきたいなと思うんですけども、はい、今日はじゃあ何のお話を、はい、しに来ていただいた感じでしょうか。はい、川内音頭ですね、はい、皆さんに、盆踊りとかいろんなところでしていただいてですね、はい、コロナになりましてですね、はい、そのまとまりとか協調性がちょっと薄れまして、そして、踊りの方もですね、はい、いろいろな踊りが出てきまして、本当は川内音頭は、はい、豆かちと手踊りということで2種類しかございませんけども、はあ、そういう関係で何十種類もされるようになりましたんで、うん、それではちょっとやっぱり正しくないんじゃないかということで、うん、今回ですね、基本の僕がですね60年前に習いました基本の踊りをですね、もういっぺん、はい、いろはの家から皆さんに、はい、覚えていただいたらどうかなと思いまして、はい、こういうような講習会をさせていただいたということでございます。はい、でこれと、はい、そしてあとは僕の PR ですけども、はいはい、3月25日にですね、はい、北川大輔さんのですね、はい、ゲストで、姫路の方まで寄せていただきますけれども、はい、まあこちらからやった遠いですけれども、はい、まあよければ、これね PR でお願いしますでございます、はい、よろしくお願いします。はい、そしてこちら、そしてこちらは4月30日ですね、はい、先ほど申しておりました、はい、その踊りをですね、はい、基礎から正しくですね、うん、覚えていただいて、そしてこちらで踊っていただきたいということでですね、はい、八尾のプリズムホールの方でですね、こういうなイベントを、はい、開催させていただくことになりましたので、はい、一つよろしくお願いいたしたいと思います。はい、この辺のお話を交えながら、まあ、いろいろちょっとお話していただくということですね。はい、はい、であれなんですよね、お二人そうなんです、八尾なんですよね。はい、八尾なんですね。はいはい、そうです、僕の生まれ故郷の、はい、故郷というか、はい、生まれ育った八尾で、なんとね、これすごい偶然なんですけど、僕と大阪部さんが大晦日に配信した番組の方で、うん、要は映画トモルのロケ地を回るという回で、はい、そのロケ地の一つだったカルダンさんという喫茶店があるんですけど、そこで、はい、ロケをやってたら、
なんとマスターから紹介されたっていう、そうそうそう、そこで、そうそう、出会って、じゃあちょうどあのこの日空いてるんやったらどうですかみたいな話からあの話がまとまって来ていただいたという、はい、そして僕どこへ、そうそうそうなんですよ、そうなんですよ、そうなんですよ、でなんとね師匠があの昔組んでらっしゃった方の名前も日浦やったので、あのすごい偶然がいろいろ重なってる、ミラクルなあの顔ぶれに今なってるんですけど、はいはい、そんな感じで、来ていただきましたんで、はい、じゃあ10分間、はい、もう師匠にお渡ししますんで、はい、思う存分、はいはい、あまあ、 あの10分だったら全然師匠足りないと思いますけど、はいはい、10分間中でですね、はい、思いっきりですね、いろいろと、まあ、河内音頭についてとか、はい、お話しいただければなと思います、はいはい、それではこのプレゼンありかなしかスタート。はい、どうも皆さん、すいません。今日はですね、河内音頭に関してですね、ちょっと説明、またご理解いただくために、この番組に寄せていただきました、矢倉大吾と申します。一つよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、弟子の矢倉翔子と申します。本日はよろしくお願いいたします。はい、そしたらですね、まず概略的に河内音頭はどんなものであるか、またどんなんであるかということと、そして河内音頭に関してその踊りとか、そのいろんな河内音頭に関してついてくるものについてですね、説明させていただきたいと思います。一つよろしくお願いいたします。お願いします。まず河内音頭に関しましてですね、河内音頭は一体ことはどんなやねん、何やねんということでですね、僕の方がですね、今年62年目で、河内音頭を発明された方に習った方はもう先輩は永眠されてもう僕だけになりましたんで、そしてそれなるですので、後の後輩の方にですね、一人でも正しいことを伝えていっていただいたら結構かと思いまして、こちらに寄せていただきましたので、よろしくお願いいたします。はい、でまず河内音頭はですね、いろいろあるんですけども、民謡であって民謡でないと。それは何でか言いましたら、民謡はですね、労働者から、湧き出てきたものであるということを、うん、まあ、あの皆さんもね、炭鉱節とか、北海盆唄とか全部ですね、労働者から出てるもんですけれども、河内音頭に関してはなんだ労働者関係なしに、うん、当時の宴会でされてたその宴会の歌として湧き出てきたのが河内音頭のルーツであるということをですね、僕習いましたですね、はい、音頭発明された方の説明を受けておりました、はい、でそれはどういうようなことか言ったら、当時その宴会でですね、当時の、まあ、何百年昔に流行った歌とかですね、その踊りとかその芝居みたいなことをですね、宴会でされてたと。それをだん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 時代の流れで進みましてですね、そして、音頭発明された方が何だかその河内音頭の原点みたいなやつを作られてきたと、うん、その時に、生駒のトンネル作られた時にですね、五十数人ご不幸で、永眠されたと、はい、でそのためにですね、その方の供養をしたいということで、うん、今で言いましたら富田林ね、片野市ありますけど、当時は南河内、中河内、北河内ということでですね、なっておりましたんで、その中でですね、喉に自慢のある方がその生駒のトンネルの入り口にですね、はい、櫓を建てて、その仏供養をしようやないかということで、うん、皆さんやられましてですね、歌われまして、でその時に片野市の方がですね、片野音頭というのを歌われた時に、その音頭を発明された方ですね、これ名前、申し上げましてもだんだん関係ないと思いますので、はい、音頭をですね、原点的に作られた方は初音屋田三郎先生と言いましてですね、初音屋、はい、初代のですね、はい、その先生がその加担市の音頭を聞いてですね、その今の音頭の原型を作られたということで、なるほど、そして、時代の流れで、マンボ町のリズムに速くなってきたと、
ということで、ですので、初めの温度の方はですね、全く今じゃなくてですね、もうテンポもおのトロイしですね、トロイとはまあ川内弁ですけどもあのテンポもリズム遅くてですね、はいはいはい、のんびりしたもんでありましたけども、はい、だんだん時代が進みまして、マンボイロックいうのが、はい、あの時代に乗ってですね出てきましたんで、はいはい、そのリズムに乗って今の速さになってきたということで、あれマンボから来てるんですか。そうですね。おおおで、その時にですね、あの踊りが2種類は1種類 だったんですが、うんうんうん、ところがそれがあのだんだん今のカーチョンの元気が できてきましたんで、はい、それに合った踊りを作るやないかということで、僕が10代の頃にですね、はい、踊りの先生が 2,3 人集まってですね、はい、その阿波踊りの踊りに負けない振り付けを作らないかということで、うん、その原型の、うん、カワチョンドの原型の踊りが出てき できてきたんです。へえ、そうなんですか。はい、でその時にその時にですね、今のあの売り割り、売り割りね、売り割り斎場が建ってない時に、はい、あそこにですね、何千坪あるかちょっとわからないですけども、あそこに僕が10代の頃に五段櫓で、はい、当時で2000万の費用を出してですね、2000万すごいですね、はい、櫓だけで200人、はい、五段櫓でね、はいはいはい、村田先生 あの歌手のね、村田先生 の講演会の方が揃いの浴衣で、はいはい、あの作られた、はい、あの踊りの振り付けをされたということで、うん、それが原点なんですわ。昭和30何年ぐらいですね。そうですね、はいはい、昭和40年ぐらいですね。40年ぐらいか、はいはい、38年ぐらいですね。そんな最近なんですね、割とね。そうへー、でそれがあの今の時代の流れによりまた流れましてですね、いろんな振り付けで自由奔放にやるようにされてくるようになってきたということで、あまりこれやったらちょっと、まとまれにくいんじゃないかということで、うんうんうん、そして僕の方でですね、はいはい、この基礎の踊りね、はいはい、これを、はい、やらないかと、ね、やってくださいという声がですね、はいはい、多分に出てきましたんで、はい、もう引退しようかなと思っとったんですけどももう一遍やろうないかということでやるようになりました。いや、はい、もうそれはもうやってもらわないと困りますわ、ほんま。はい、はい、疲れた。師匠もうちょっと頑張ってください。あと3分です。あと3分、あと3分、はい、何か言う。何か言う。踊り。そう、あ、はい、いいですか。はいはいはい、はい、今月の1月29日最終の日曜日、毎月最終の日曜日なんですけど、はい、この踊りが始まります。河内議員友会の基本の踊りをさせていただくんですけど、はい、ここでは、私が講師としてさせていただきます、はいはい、で基本の踊りがわからないっていう、こう市民さんの声を私もよく耳にすることがありまして、うんうん、はい、この講習会では小さなお子さんからあの年配の方までがみんなが楽しんで、うん、あの踊れるような方式を考えております、はいはい、で、まあ、できればあの地域イベントの一環として、うん、あの本当に地域で一体となって、はい、あの河内音頭を中心にあの市民の輪を広げていけたらなと思ってあの開催することになりましたので、はい、ぜひ皆さん気軽にいらしてください、はい、ね、とっても楽しいと思います、はい、場所が大神寺さんはね、八尾の、ね、八尾のね、はい、大神寺さんってお寺さん、わからない方は電話しても、うん、お電話番号も、うん、ここに書いてる、あの大丈夫です、ま、出しますあるんで、はい、あのお気軽にお電話くださったら、はい、あのお答えさせていただきますので、はい、どうぞ皆さんの、あの楽しく遊びながらと言ったらあれなんですけども、はいはい、本当に楽しくさせていきたいと思ってますので、はい、よろしくお願いします、はい、もうあれですもんね、コロナでね、みんな体動かしてないから、はい、ちょっとね、はい、体動かすつもりで来ていただいたらいいですよね。 それと一番ね、はい、一番あの、肝心なのがですね、はいはい、これ、来ていただいてね、あの少しでも覚えていただいたらですね、うん、生の河内音頭で踊っていただく。おお、生河内音頭、はい、本番さながらでさせていただきます、はい、だからあのどなたかが喉震わされてる、はい、あの僕も、おわ、はい、師匠の、はい、
はい、ほんまね、なんか去年あれになったんですよね、師匠ちょっと喉披露してもらおうかなと思ってたんですけど、ちょっと場所がね狭いんでね、あの師匠の声やと窓割れてまうんで今日はちょっとあれやったんですよ、ね、ですのでね、はい、ね、生でさせていただくのが一番やっぱり、ね、そうですね、踊っていただく方もやっぱり熱意が入ると思うんですよ、はい、ね、そのテープとか CD とか、はい、というんじゃなくてね、させていただく方も一生懸命やりますんで、ですので踊っていただく方も今ねおっしゃられたようにコロナで運動不足、ね、またストレス、はい、溜まってる方思いますので、はい、その辺をですね皆さんで一緒に、エネルギーをぶち当ててですね、はい、やってみましょうというね、はい、はい、ということです、はい はい、はい、そしたら皆さんね、あと時間もな少ないですので、一つねこれよろしくお願いいたします、はい、こちらの方もね、はい、PR よろしくお願いします。4月30日参ります。頑張ってます。頑張ります、はい、頑張ります。3、2、1、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。はい、ということですね、手がかり言い過ぎた、はい、いやいや、まあ、だからあれなんですよね、その、まあ、カーチ音頭って僕らもそのすごい古い歴史があるって聞いてたんですけど、今の形になったのが結構ね、はい、昭和のね、はい、戦後の話になるっていうことなんですよね、はい、だから、はい、まあまあ入ってないからちょっとやろうかなと思ったけどやめたんですわ、はい、そのね初めはね、もう今さあてはこのでしょ、はいはい、昔はね、はい、さてはこの輪の皆さまへちょいと、とこんなに、あ、全然僕の知ってるカーチョンドと違うこれが今のようになってる。そうそう、さっき言うただの、やさてはっていうのが僕らの知ってる。今歌った何か言ったら声が似てる。声が知りません。声が。川地ではね、はい、亡くなられて四十九日までですね、はい、その神仏さんにですね、はい、町会が集まってですね、はい、御栄華いうお経をあげたんです。はあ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 。なるほど。一番簡単なのが、一つ積んでは母のためいうの、これ御栄華なんですわ。はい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 。あ、そうなんですか。こっから出てきてるから、さてもこの場のな仏くんやから、あ、なるほどなるほど、そうですよね、はい、最初がね、ご供養で始まってますからね、はい、でお盆に歌うしみたいなところもあって、そういう感じやったのが、はい、だんだんそうそう金儲けの方にねこれ言ったら失礼やからねはいはいはい、まあまあ、マンボや六やなんかいろんなもんがこう入ってきて、こういうこともだけどこっちちょっとこれ具合悪いな思ったはい、そんなんもね、ほんまに今の方みんな知らんです。そうですね、ということはね、全然知らないですね。音頭発明された方にね、はい、習いに行ったらですね、はい、音頭教えてくれまへんで、ほう、昔はテープも何もないでしょ。そうですよね、だからまあ俺の話聞けやと音頭はこうこう話ばっかりなるほどなるほど一個に歌教えてくれへんで覚えたもんでなるほどなるほど、歌っていうのはまあな聞いて自分で覚えるもんじゃねもう本当ね、今の、若い子たちには絶対ついていけない世界ですけどね、はい、なるほど、そういうことですね。はい、じゃあですね、まあ一応この番組ですね、はい、丸か×かっていうのを、はい、つけないといけないんで、で僕同じ河内もんなんで、僕が丸×つけたらもう絶対丸しかつけないんで、はい、いこうか、はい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 、この人明石の方の人なんで、はい、バンシュの人だから、ちょっと、はい、ちょっと、はい、人種が違うんで、人種はい、はい、それでは、参りたいと思います。このプレゼンありかなしか判定、うん、はい、丸が出ました、はいね、ね、そうですよね、はい、ということで、では今日はですね、川内音頭の、プレゼンをしに来ていただいたということで、はい、矢倉師匠と矢倉翔子さん、はい、お二人にお越しいただきました、ありがとうございました、はい、はい、ありがとうございました、はい、はい、
はい、おはようございます。おはようございます。はい、はい、お店のお知らせです。はい、はい、1月のイベント、次が、今やってます。はい、昨日からやっております。はい、13から20日まで。はい、で、大橋貴之監督の桜になるの上映やっております。はい、プラスね、短編も、はい、押し入れ女の幸福と幸せの形、こちら短編もついておりまして、はい、桜になると短編1本で1500円。はい、で、3本とも見る場合、2000円で見れますので、はい、ぜひぜひ皆さんご予約ください。お待ちしております。はい、お時間の方はね、それぞれバラバラになっておりますので、うん、ホームページの方ご確認ください。はい、はい、そして、21、28が傘の下です。はい、来ましたね。はい、菅生貴博監督の傘の下を上映させていただきます。はい、はい、上映時間が19時30分からとなっております。料金が1500円です。はい、ぜひぜひね、まだ2回しかやらないんですが、はい、まだね、3月とかにもまた上映したいな。はい、もうちょっと後にしたいなと思っておりますので、まあ、カバの、ね、原点みたいな作品なんでね、すごいね、わ、はい、かる、女性を見てて、わかるって思っちゃう、感情移入する、すごく好きな作品なので、はい、ぜひぜひ皆様にも見てほしいなと思っておりますので、はい、お貸しください。はい、そして23日その間に入ります。23日月曜日がカバの日です。はい、第4月曜日になっておりますので、ぜひぜひこちらの方もお越しください。19時からとなっております。はい、料金1500円です。お越しください。そして1月27日金曜日に音楽ライブ、はい、ラクザを、来ました、ラクザ、はい、やります。はい、はい、やるんですが、ですがもうすごく人気でソールドアウトしております。申し訳ございません。はい、ご予約はもうね、もうね、手軽三味線とね、ギターでね、手軽三味線とギターでね、はい、はい、もうめちゃめちゃ面白かった。めちゃめちゃもうクリスマスイブの日にね、はい、暴れ倒していただきましたけど、はい、ぜひぜひ前回の分も見てください。はい、はい、形になっております。1月のイベント以上です。はい、ありがとうございました。はい、ではいきますよ。はい、はい、いくよ。今日のグッチョイ。はい、やってくれた、やってくれた、やってくれた、やってくれて、今目線流したから。はい、今ですみたいな。はい、はい、はい、ありがとうございます。はい、今日は大橋貴之監督の桜になるの短編2本の押し入れ女の幸福幸せの形の、はい、3本をグッチョイです、はい、いきたいなと思っております。はい、そうですね、これ大橋監督のね、本当に大橋貴之監督 の、 このワールド、うん、世界観がすごく詰まった3本になっておりますよね。はい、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 桜になるは2017年の制作で、はい、78分の上映時間です。はい、桜の木の下には死体が埋まっている、うん、人体から桜が咲き桜になって死んでいくという謎の病が蔓延した世界、はい、すごい世界。いやでもね、うん、ある意味そのなんやろ、コロナを予感させるというかね、防護服で、ね、うん、みんな出てきてこう、うん、遺体をこうしてとかっていうシーンとかも出てきますんでね、はい、美しくも残酷な物語って書いてます。はい、でもすごい映像もすごく綺麗くて、はい、はい、ね、まあ、そのあたりはね、こだわってあるんですね。はい、で、押し入れ女の幸福、2014年の制作の映画で29分の上映時間です。こちらね、SF 的なファンタジー、もう押し入れに住んでるじゃないか、まあ、神様ですね、押し入れの中の神様、まあ、言うたら、まあ、そこに、ね、お供え物を代々こうしていくという、まあ、食事を備えていくんですけど、うん、実際は全部食べてるんですけど、多分あれイメージなんで、うん、多分食べてないと思って、うん、だから神様にこうね、お供えするのと一緒で、はい、はい、そうずっと先祖代々こうね、食事をお供えしていて、はい、で、まあ、ある時にこうお話をしてっていうところでね、うん、神様とどうこう関わっていくのかっていうのがちょっと見ものなんですけど、ね、はい、短編でね、こんだけなんかこう表現されてるのがすごいな。で、はい、次が幸せの形、2016年の制作映画で30分の上映時間です。なんかね、これはちょっと懐かしい感じの青春なファンタジー、うん、これもちょっと不思議な感じ、うん、不思議な感じ、まあ、基本大橋監督ファンタジーですね。ファンタジーですね、はい、はい、もうありえないことを描かれてて、はい、ありえない中の人間模様、うん、ですね、うん、がすごいなって、うん、そうです、なんかもうね、はい、やってるね、うん、遠い来年にしてた、はい、ありえないところの中の、そうですね、人間本位の、ほんまに人間がつな、水星が落ちてくる、はい、はい、はい、ですよね、
橋監督なんかすごいふわっとしてで、うん、そうですね、お会いしたのもね、はい、ふわっとしてるけど、おすごいなって、ね、作品見るとやっぱりすごいなって思いますね、うんうんうん、はい、ぜひぜひ見に来てください。はい、はい、でこれが、もう昨日から始まっていて、はい、金曜日から20日金曜日まで上映しております。はい、はい、かなりの回数作画になどをかけますので、うんうんうん、はい、ぜひお越しください。そうですね、だから、はい、あのまあ桜になると1本、1本そうです、はい、どっちかっていう感じでね、はい、見ていただきやすいように桜になると挟まってますので、うん、サンドイッチされてるので見やすいようにはなっております。はい、のに短編ですけど、はい、はい、はいはい、ということで大橋監督の桜になるでしたね。はい、はい、ということでいくよ、今日のグッチョイスでした。はい、はい、ということで、はい、パンパンに詰まった今日も、番組でした。はい、エンディングでございます。はい、ということなんですが、まあ、まあ14日、まあ、1月もね、もうだから半分来ましたね。はい、で、今年からね、いろいろとまた いろんなことが変わっていってるので、はい、お知らせしてる内容もだんだんなんだ、ね、変わってきてますし、はい、これからだから、今日のグッチョイっていうのはね、今までは割とメジャーな作品を、ね、ご紹介してたんですけども、これからもうマイクロシアターで、上映していく作品をどんどんね、皆さんに知っていただこうというコーナーになっていく感じになります。またその辺もね、楽しみにしておいていただければ。もう本当にすごいいっぱい今ね、待ってますからね、はい、作品の上映が、はい、えらいことになってますから、はい、もう4月ぐらいまでパンパンになってるんで、はい、はい、皆さんまたここで紹介するのを、楽しみにしておいていただければなと思います。はい、師匠どうでした、今日は番組に参加していただいてありがとうございます。はい、どんな感じでしたでしょうか。はい、楽しいですよ。あ、本当ですか。よかったよかった、楽しんでいただけたんだったらよかったです。はい、まあもうね、いろんな世代の方に楽しんでいける番組をね、目指してますんで、はい、ぜひいろんな方にご覧になっていただきたいと思います。はい、それでは今日はこれで終わりたいと思います。どうもありがとうございました。はい、さよ。